それでは1戦目スタートです。きたーベビー。今回結構サバイバースキン、うん、女性キャラクターが多いので、うん、華やかですね。華やかっすね最初はもう大貫さんがレイダーですね。大貫さんレイダーになってますので、はいはい、まずはさあ規制しまくるぞ。男性の民間人でスタートですね今までにない絵面となっております。はい、民間人、規制された民間人を操作して、あ、レイダーなので ごめんなさい、すいません、ちょっとあの開けれないですね。あ、開けれないです。開けれないですね、はい、あ、おお、民間人、やっちゃった開けれない、開けれないんだ。そっか、まあ、とにかく民間人を探して、お、来たどこにいたんだい、見つけたぜ、気づかなかった、見つけたぜ。鼓動の音しないんすね。いやー、ちょっと和田さん、そんなとこ走ってたら見つかっちゃうよね、音しないんだ、強っ。そんなとこ走ってたら見つかっちゃいますよ。びっくりした、びっくりした。これでも今までにない展開じゃない、これは面白いですねびっくりした、今までにない驚きが今和信さん襲ってますね普通音しますもんね、あのレイダー。いや、何も、何にも気づかなかった。そして民間人への規制を広げていくことができていますと。すごい広げてる、はい、スタッフの皆さんは助けてあげてください。あ、味方かと思ったそこがやっぱりベビーだけのこうスリルというか、今までにない緊張感を生んでいるゆえんかなと思います。確かに油断できないですね。そうですね、油断せずに頑張ってください。しかも一発でやられるんだ、やば。あ、しかもスキル1個使えなくなってるいやいや、やばい、かなり動きづらい。グラップ使えないのきついな、よりによってグラップリングそうですね、あい、うわ、怖い怖い、このレイダー、いや、これ面白すぎるバレな い, やばい、逃げる素振りがないですもんね。いや、でももうでしょ、うわバレないよ、これは爆速ですね、早い、まあ、今までのレイダーと比べても進化速度はまあ決して遅くない早い方だとは思うんですけど、今回のケースはかなりベジータベビー有利かなと思います。早速おもろすぎるわ、エリア破壊を行っていきます。だから数の子さんは今回が初めてだからね、まあ、まだそうですね、ね、意表をつかれたっていうところあるかもしれないですけど、他のスタッフ陣も意表をつかれまくってますからねちょっとスタッフに頑張っていただいて、はい、いよいよここからしっかりとゲーム終盤まで、ね、いや、だからそれだけ分かりづらいってことだよね。そうですね、確かにレベル2に上がってからは大きな動きは通常の、まあ、スタンダードなレーダーの動きとあまり変わらないんですが、まあ、今回、まあ、さらに規制を広げていくというところでいい動きできてますね。順調順調順調ですね、かなり。怖助けるの、はい、規制済みの民間人に襲われるとこのような形で拘束され、さらにスポットされています。わ、大貫さんのレーダーがおそらくすぐ近くまで迫っていますが、逃げられますでしょうか。これはまずい、かなり数の子さんピンチですね。やばい、これはいはいはい、誰かスタッフ陣助けに来れるか。おい、おおお、無双が無敵なのか、これ。流剣による高速移動で。いやーし、でもこれはいいのか。いやいやいいのか、いや勝負です。うわ、俺ヌクさんの下目になったってこと。ヌクさんの下目になっちゃった。おげえ、強い、はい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 、カツノコ下目で使えるよね、強いな、きた、あ、いるいる、やばい、これ右側にいました、俺右側に。大貫さん帰省してる人数もかなり稼いでるんで、そうっすよね。これは報酬にも近づいている、飛ばしている、かなり。これは面白さがちょっと伝わってんじゃないですか。でも今までにないっすね、これはバレないで近づけるの、おもろすぎますわ。思った以上のスピードでしたね。うーん、早々にスーパーベビー2に進化することができました。そして、退場してしまったサバイバー、まあ、和信さん今回なんかすでに退場してしまったんですが、はい、和信さんのレベル1のドラゴンチェンジ状態っていうのが下辺としてスーパーベビー2のスペースとされているという状態になっています。すごい、あ、数日の月、
おお強い強い。次のサバイバーがまた襲われていますが、逃げ切れますでしょうか。ま、今回レーダー側、これはスーパーデビューに限らず、オーケー、いけ数の子。うわ、いたいたいた、デビューができた。いけ数の子っていうパワーワードすぎる。しもべになってしまった。なんて贅沢な。数の子いけはやばい。数の子使えるのやばいな。やばいっすよね。やばいっす。ほんと2人いる。そうですね、移動速度が全体的にあのレーダーの全体調整として上がっていたりもするので、そこも相まってかなり動きやすくなっているんじゃないかなと。やばい、これんじゃないかなと思います。さあ今画面にはランチの青が見てますが、うわー、いい当たり食らった。結構厳しいんじゃない。そうですね、すでに2人退場していて、2人ダウンしているというところで、さらにもうワンダウン取られてしまいました。強っ強っ、このレイター育成するぜ。危険だ。これは大猿もかなり視野に入ってくるところですが、はい、ボールも拾って、火はまだ1本しか刺さっていないですね、はい、いいよ、来たー。まだ触れようなんだ、強い。大猿に登場。いやい、ブルマ登場。ボリュームがすごい。ブルマ登場。テンションがやば、はい、洗脳されたブルマの協力を経て、ベビー大猿へ来た。進化となります。早い、こんな今までにない圧倒的なスピードでの進化ですね。果たしてサバイバー側を一人でも生き残ることができるのかと、そういった盤面になってますが、いや、これもまたなんかキャラクター性を生かして、またすごい戦い方が、さらにうまい、必殺技が、超魔工法がブルマにヒットするという、あいえドガン。完全に大野さん気持ちよくなってますね、これいいよ、これだいぶ規制人数稼いでるよ。もう現時点で何人規制されてるかもわからないぐらい相当のスピードですが、国王が何とか脱出できるかどうか、脱出できるのかどうか、脱出して、いや、これはこれはもう見つかっている。いるか、うわー、逃げれない、強っ、素晴らしい、強いよ、来たー。圧勝したのはレーダー大貫さんでした。ありがとうございます。いや、最初数の子に気づかれなかったのマジ気持ちよかったんですけど、そうそう、いや、なんか仲間のサバイバーが歩いてきたんかなと思ってて完全に意表をつかれてましたね。なんなくてびっくりした。